オリジナル第3位、日本の鍵山正和。まずトリプルルッツからのコンビネーションジャンプ。トリプルルッツ。トリプルアクセル。フリップ。今年の世界選手権第10位。トリプルループ。今度は成功。なんとかですね、ちょっとランディング出り足だったですかね。日本の鍵山正和、火の鳥のメロディーに乗りました。よく頑張りました。しかし五十嵐さん、前半の力を入れていたジャンプがちょっと悔やまれますね。
そうですね、まあ、最後の最後にね、3回転3回転のコンビネーションが降りれるわけですから、でまたあのオリジナルプログラムでもあの3回転3回転でねあのコンビネーション決めてるので決して飛べないわけではないのでね、まあ、調子が悪くても緊張してもそのジャンプの正確さを出すというのが、まあ、欲しいところですね。世界的にも質の高いジャンプとして、まあ、注目を集めているこの鍵山選手。あの鍵山選手の場合はあのこのスローで見ても分かるんですけど非常に足首と膝がですね柔らかくていい筋肉を持った選手なんですね、まあ、これをまあ最大限、まあ、生かした、まあ、滑りをですね、まあ、ぜひ今後また大きな大会で生かしてほしいと思いますね。1メーター60センチ60キロ8歳から始めたスケート現在愛知工大の2年生20歳になっています。で世界選手権10位ということは初出場で頑張りました。10位に入れば来年のオリンピックの出場枠が2というふうに増えまして検討しました。鍵山さんの得点テクニカルメリット、さあ点が出ます。 5.0 から 5.5 まであります。 5.5.4少し分かれましたね。そうですね、まあ、5.0 というのは他の選手と比べてですね、まあ、失敗がいくつか重なって、まあ、飛べてなかったという判断に基づいた点だと思いますね。アーティスティックインプレッション、アーティスティックインプレッション 5.3 5.4 5.4、ほとんど同じですが、さあ手元の集計では鍵山選手は現在3位に食い込んでおります。フィリポースキー、ウルマノフ、そして鍵山。5-3, 5-4, 5-4, 5-0.